放棄してるわけじゃないので、はい、そこが一つポイントじゃないですかね、うん、はい、効果的に持つ時間帯ももちろんあるわけですから、はいはい、高さも揃えた中で中央に置いてきた、流れて山下亮也、右で打ちました。惜しい。森島抜きに行く。森島長いのフォロー、ユンカーかな、いや稲垣が来た、右の泉が打ちました。ユンカーもう一度押し込んだ稲垣、ただオフサイド、副審の旗が上がりました。総柄一人一人の距離感も非常に良かったですし、ユンカーのポジションですか、泉が触った瞬間のユンカー、ゴールが認められました。名古屋先制、稲垣のゴールです。伊藤翔がポスト、そのままちょっと伊藤翔が下がりながらスペース上げます。小川圭次郎から林、サイドから林幸太郎が入ってきていました。懐ですよね。マルセルヒア、マルセルヒア、マルセルヒア、マイナスちょっとずれてユリア、まあやっぱり打つと何か起きますよ、はい、近藤クロス仕掛けるか、近藤マルセルヒアだ、こぼれた、押し込んだ、追いついた横浜 FC、最後は高い、落ちてきたところにしっかりと高いが反応したと思いますし、はい、やっぱ正対して止まった状態で流れた、森島下で行った野上、反転、野上だ、よく触りましたね。ここで木村主審のホイッスルが鳴りました。1対1